ご視聴ありがとうございます。旅する着物男子のバオシンです。この旅行動画にぜひコメントと高評価、そしてチャンネル登録をお願いします。旅行映像シリーズ広島山口編、本作をもってとうとう最終回を迎えます。東萩駅の東側にある松陰神社とその周辺が最後の目的地です。ぜひ最後までご覧ください。よくよく考えたらここ萩循環マールバスの乗り場でした。こちら見ていくと東回りのルート、松陰神社の方にも行けるんです。時刻表を見ますと午前11時56分に出発するバスあります。山口セントラルバスで乗れることを信じて、マールバスに乗ってみようと思います。というわけで萩明倫学舎前のバス停を出発して松陰神社に向かいます。萩マールバスの路線図をよく見ると東回りのルートでは松陰神社までに約30箇所の停留所に立ち寄るため、バスが出発してから考えの甘さを心底後悔しました。出発しておよそ49分で松陰神社前のバス停に到着しました。 IC カードで支払いした乗車賃を運転手さんが返していただくというお心遣いをいただきました。そんなハプニングもありつつ早速松陰神社行こうと思います。ここですね、松陰神社。こちらを見ると松陰神社立志殿があります。で、これが松陰神社の鳥居です。風格が漂っていますよね。まずは一礼。鳥居をくぐって右側にはずらーっと食べ物屋さんですとか並んでます。順拝順路のご案内ということで、社務所の向かい側に自生の茎も残っているようです。これですね、吉田松陰自生の句見つけました。あまり読み方は上手くないのでご容赦いただきたいんですけれども、親思う心に勝る親心、今日の訪れなんと聞くら。ここですね、吉田松陰が志ある若者たちに自分の教えを説いた松下村塾です。現在の松下村塾見てみると、吉田松陰の下で学んだ塾生たちの肖像画が展示されています。みんなそれぞれに日本という国の未来を深く考えて、自分にできる精一杯を尽くしたんだと思います。もちろん彼らの行動によって悲劇をもたらされた人々もいるわけです。特に幕府側の立場にあった人々は悲しい結末を迎えたいとしています。でも彼らの心の中にあったのは、とにかく今の世の中を良くしたい、そういう純粋な気持ちだったんじゃないでしょうか。似たような気持ちがありながらぶつかり合ってしまったその悲劇、今の僕たちが忘れちゃいけないんじゃないでしょうか。とはいえ、ここが講義室だそうです。こちらは吉田松陰有宗の旧宅、今でこそ吉田松陰の名前でよく知られていますが、実は養子として吉田家に出されたらしいんです。実のお父さんが杉百合之助という方で、その杉百合之助が実際に住んでいたのがこの邸宅なんだそうです。吉田松陰、佐久間松山の門下生でもありましたから、あちらに見える松下村塾と合わせて短い時間でしたけれど、私塾を開き学んだ知識を弟子たちに教え伝えたということなんです。そろそろ社殿に向かいたいと思います。
吉田松陰の実のお父さんの旧宅、こんな感じになってたんです。拝殿の向かい側からだとこんな感じに見えます。向こうに調停屋があります。お清めをしていきましょう。沿道には梅の花も咲いています。お清めも終わりました。社殿へと至る鳥居をくぐって手を合わせていきましょう。ちなみに手前にはおみくじ。社殿から見える景色はこんな感じです。参拝も終わりましたんで外に出ようと思います。なんか団体の旅行者の方々が来てしまってご迷惑をおかけしないようにできるかどうか非常に心配ではありますけれど、とにかくレイありがとうございました。邪魔をしないように速やかに撤収。そしてこちらが参拝を終えた場合の参道になるみたいです。両側に吉田松陰の心を打つ言葉が残されています。たくさんの人に慕われた人柄が溢れ出ています。本当来てよかった。これで享年30歳。早すぎる人生の終わりですね。もう一箇所鳥居があります。ここでも挨拶をしていきましょう。そうしましたら、おそらく吉田松陰の門下生の中で最も歴史に名を残した人物が住んでいた旧居に向かってみようと思います。周囲は普通の住宅地になってます。ここは吉田利麿誕生の地だそうです。吉田利麿は1841年に足軽の長男としてこの地に生を受けました。松下存塾に入門し、吉田松陰門下の四天王と呼ばれたそうです。しかし1864年池田屋事件で新選組に襲われ負傷し、24歳の若さで亡くなっています。こちらの案内によると、初代内閣総理大臣伊藤博文の旧居別邸はこの先にあるそうです。ここが伊藤博文旧宅なのだそうです。見た感じ、受付などは設けられていないようですから、少々心苦しくはありますが、見学させていただこうと思います。市内に入ってすぐ右側に伊藤博文の役年譜があります。建物はこんな感じになってます。内部はこんな感じです。昔ながらの井戸も見えます。こちらの部屋はこのように見えます。手書きなんですけども、伊藤博文旧宅の平面図もあります。ここで多分炊事をしていたと思うんですけれども、
昔ながらの漆喰の家といった感じでしょうか。こちらから出られるみたいです。面白いものを見つけました。伊藤博文の銅像です。伊藤博文の旧宅、そして彼の像を見ることができました。一度松陰神社に戻ってお腹も空きましたんで食事を考えたいと思います。目の前に松陰食堂さんというご飯屋さんがあるんですけど、入れるかな。松陰食堂さんから許可いただきました。店内こんな感じです。松陰食堂さんのメニューはご覧の通り。お料理2つ注文しました。1つが桜団子360円、この時期限定のものだそうです。表面に柚子味噌塗ってあるそうです。一口噛んだ瞬間のお団子の弾力に桜の風味と柚子味噌の爽やかな味が広がって食べやすいです。次が松陰うどん660円。ちょっと柔らかい麺でそこに練り物が加わることで歯触りすごくいい。みかん、柚子の酸味がすごくいいです。本当にお腹も心も満たされそう。松陰食堂さん本当にごちそうさまでした。再び松陰神社前のバス停に戻ってきました。本来ですとこの時間帯には萩を出発している予定でしたが、短い時間でもできる限りたくさんお見せしようと思っているうちに午後3時になってました。東回りの萩回るバスが来ました。本作でも発生した経費は食費のみで、その総額は1020円でした。また旅行映像シリーズ広島山口編全体を通して支払った経費及び総額はご覧の表のような結果となりました。東萩駅に戻ってきました。いろんなことありましたが、萩での一人旅もそろそろエンディングの時間です。今回の旅行動画楽しんでいただけたでしょうか。ぜひコメントと高評価、そしてチャンネル登録をお願いします。今回もいろいろと課題を残した旅行映像シリーズですが、精一杯役立つような情報、面白いと思っていただけるような内容をお届けしたつもりです。それから今回の広島山口編をもって本州を全て旅し終えることができました。日本でまだ足を運んでいない場所は香川県以外の四国と九州だけになりました。今後の予定に関してはちょっとここでストップ突然ですが、次の旅行映像シリーズ行き先がついに決定。気になるそのタイトルは四国縦断編。また各 SNS で随時ご報告させていただきます。ご期待ください。それでは最後までご視聴ありがとうございました。